はい、そんなわけで、前回のしょぼしょぼフェラルフォードから1開けて、1開けた直後かな、これ。いや、ランダムマップもね、楽しいんだけど、こっちの方がレベル的に結構育っているので、まあ、いろいろね、YouTube ライブのチャットに接続しました。作りたいものもあるので、ちょっとこっちでもうしばらく続けていこうかなという感じです。さあ、今日は何をしようかね。特にね、後片付けするほどの損害も受けてないから、まあ、庭の草刈りっていうんですか、草刈りでもしつつ、素材集めて、そうね、ここのマップはほんとね、水辺があるから落ち着くね。今日こそはさ、自転車をね、作りたいんだけど、ボタン間違えた。自転車そろそろ、作れると思うんだ。スキルポイント1個だけ溜まってるけど、なんかね、わかった。ちょっとね、トレーダーさんのクエストを受けて、あれよ、経験値稼ぎしよう。まださ、自転車をクラフト可能になるっていう前提条件が、でも、これ、インテレクトがレベル4だからにならなきゃいけないでしょってことは、これ、そうか、あと2つ上げないといけないんだ。これね。ね、あと2つ上げれば多分覚えられる。いや、でも、さらにポイントが必要になるのかもしれないけど、まあ、何はともあれレベル、経験値稼ぎだね。でもやっぱり手っ取り早いのはゾンビを倒すっていうのかな。あと、建築も幾ばくかの経験値が入るけど、どうやらこのバージョンではゾンビを倒した方がいいみたいなんで、あれこの死神のマークってなんだっけ、トラウマがどうのこうのとか言ってたな。なのでちょっとトレーダーさんに会いに行こう。そう無計画に飛び出してきたはいいもののね、ちゃんとお弁当を持ったのかっていう。何にも持ってる。水と食料ぐらいは。11ミニッツかな。いや、しばらくなんかこのトラウマ状態らしいですね。レベル7過ぎて死ぬと、なんかデバフがかかっちゃうみたい。今レベル 9! もうすぐあれできるじゃん。よし、頑張ろう。フォージをね、レベル10になってフォージ作れるようになったらもうちょっと夢のようなね、生活が待ってるんで。で、早速、食べ物と飲み物を忘れるっていうね。ちょっと取りに行こうか。やっぱりね、もうバランスいいよね。固定マップは。幸いヒットポイント、ライフの減りはね、今のところないんで、このスタミナが減っちゃった分は、なんか食べればいいのかな。やっぱプレフォーのコントローラー優秀ですね。これに変えてから、もうほんと快適に、はしごの上り下りができるようになった。食べ物、食べ物、食べ物。 ?
食べ物、そっか、分けたんだよね。食料と。あれ、なんかさ、肉いっぱい狩りして拾ったような気がするんだがな。えじゃあ、あんなにあったの全部食べた？うん、どっちでも素材が全くないね。とりあえず食料、ちょっとこの缶詰。缶詰と、あ、肉、料理してないだけで。じゃあこれで念願のベーコンエッグができるんじゃないかな。あったあった、これこれ。これ別に、あれでしょ？でもなんかさ、このマークついてるってことは覚えないと作れないっていう。マジか。ええまあ別にね、そんなこだわらなかったら普通の焦げた肉でもいいよね。くそー。おはようございます。わら。あ、はい、マオさんおはようございます。あ、今、起床されたんですか？あ、今、お肉を焼いております。うまく焼けなかった肉。けど生よりはマシっていう。あ、お腹空いてたんだ。70%。ああ、そっか。焦げた肉を食べると喉が渇くんだよね。そっか、せっかくグリルがあるから、もうちょっと料理のバリエーションをね、増やしたいんだけど。今起きました。わら。ああ、なるほど。今日ね、いい天気でしたよ。もう、暑くてね、半袖でもいいぐらいでした。ボトル、これかな。これ飲めるよね。そろそろ水のストックがやばい。ちょっと汲んでくるか。コップが、グラスがね。あ、これも水じゃん。じゃあ大丈夫か。ちょっと全部持ってくと落とすといけないんでね。少し置いていきます。あれこれ、あれこうか。よし。じゃあこれで食料と水筒を持ったから、ちょっと遠出してもいいかな。もうすぐね、今レベル9でね、レベル10になるので、ようやくフォージが、炉が作れるようになるんで、炉が作れればもうこのゲームはもう勝ったも同然ですよ。ようやく鉄の文明ですよ。ずっとね、石の、石の斧でやりくりしてましたからね。もう効率悪いったらありゃしない。あ、そうだね、少し石と木を切っていこう。一応修理用の素材なんですけどね、石の斧の。これぐらい持っていけばいいっしょ。あと木をちょっと切って、今日はあれですね、日曜日ですけど、真央さんは休日というかお休みな感じなんですかね。それとも、これからちょっとお仕事をされるのかな。
よし、今10時だから、トレーダーハウスは、ここだっけ？あ、ここ。こっちの方向でいいんだね。クエストを受けて、もうちょっとでレベルが上がりそうだから。あとね、今日中にチャリンコ作りたいんですよね。あれこんなとこに、引いたわ、そういえば。ちょっと待って。またさ、やっぱな。なんか生ね、活が狂ってしまったので今日は適当です。わら。なるほど。これね、またバグで、ログインするたんびに、ログインっていうか、ゲームをつけるたんびにね、ベッド置き直さないと、リスポン地点が更新されないっていう。これ修理。ちょっと電話してきます。はい、いってらっしゃい。そうか、スタミナがこれだけ少ないっていうのは、82？82 が上限になってる。お腹すくと、やっぱりあれなのかな、スタミナが、マックスまで回復しないんだね、100までね。こういうのね、ロがないと拾っても意味ないんだよね、真鍮とか。このね、高低差のある地形だと、やっぱり余計あれなのかな、上り坂とか、スタミナを使うんだろうか。どうやら走ってるだけだったら、経験値は入らないみたいだから、何かしら作業をしないと。ここかな？ここだね。着いた。一応この中にいれば安全。これって使えんだっけ？ケミステ。一応使えそう。この中にいたらビビるけどいないはずだよね。外にいるのか。ちょっと誰かゲロしてない？嘘でしょ？違った。ツーリストゾンビだ。ね、ジョブ。ゾンビを倒してあれするっていうのが一番簡単そうだから、2.1 キロ先のアクセプト。よし。オッケー。この依頼を受けました。このびっくりマークの方向に向かって行けば、そのクエストの指示された目的地に着くのかな。結構遠くない？どこだ？マップには、あった。まあ遠くない？これ町の方だよ。そうか、2キロって歩くとそんなに距離あったんだ。戻りました。はい、お帰りなさい。今ね、トレーダーさんから依頼を受けて、ゾンビをね、やっつけてきてほしいっていうクエストを受注しました。どうやらね、このバージョンでは、クエストを受けた方が
経験値がたくさん入ってる、レベル上げにいいらしいんで。どこだ？ついでだから、あれも、支援物資も取りに行こう。違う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 。クエストあるんですね。あ、ありますよ。確かね、プレ4版も受注式じゃなくて、クエストはあります。本当このバージョンになってから、その経験値上げ、稼いでレベル上げるっていうのが大事になったらしくて、ちょっとゲーム性が多少変わりましたね。なんかよりゲームっぽくなったというか、前はね、普通に穴掘ってたり、走ってるだけでレベルガンガン上がったんだけど、意識して何かやらないと成長できないシステムになっちゃって、まあ、それはそれでね、新鮮で面白いんですけど、前のバージョンもね、面白かったですね。このバージョンアルファ17.2かパら、ソコン版だとキーボードなんでしたっけ？まあそうですけど、これはコントローラー対応してるんで、プレステ4のコントローラー挿してやってます。すごく操作性はいいですよ。まあ、Xbox の360のコントローラーでやってたけど、そっちより断然、プレ4のコントローラーの方がレスポンスがいいです。もうすぐ壊れるしね、数回しか使ってないのにね、Xbox のコントローラー壊れちゃって、もうずっと左のスティックが左に入ったまんま入力になってて、すぐ、へえ、普通に遊べますね。そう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 、キーボードは一切使ってないです。まあ、真のパソゲーマーは、マウスとキーボードでプレイするんでしょうけど、やっぱりね、コントローラーの方がこう直感的に動かせるんでいいですね。今日はね、昨日と違うマップをやってるんですけど、さすがにね、こっちもうすぐ、あ、あれ地かな？焼け野原ではない。あれちょっと待って。あ、ここだ。ここの黄色い印あった、これだ。ライフルと、ハンティングライフルと、弾と、ライトが手に入りました。あと薬が手に入った。あとはじゃあちょっとクエストの場所に行くんですけど、ちょっと遠いんですよ。せめてね、鍋を持ってって、出先でちょっと調理と睡眠を取れるお泊まりセットをね、持っていくべきでしたね。まあ、遠出するときは、やっぱりほら、帰ってこれなくなる可能性もあるんで、出先でね、一晩をどうにか過ごさないといけないんで、ね、こっちかな。なんかサイロみたいなのがあるから、農場か何かなのかな、ここは。ここ初めて来るかもしれない。何ここ面白そう。ちょっと面白い建物を見ると、ちょっと探索したくなりますね。なんだろう。はしごが途切れてるから、これ、ちょっと継ぎ足せばなんとか登れるんじゃないかな。で、こうやって脱線してるから、本来の目的を果たせぬまま終わるんでしょうね。なんか一人だけかな。
ちょっと待って、ここの場所だけ覚えとこう。ここね。オッケーオッケー。で、目的地はここ。よし、いいぞ。まあね、せっかくチャリンコを作れるようになっても、部品がないとね、タイヤも作らないといけないから、ケミステも覚えたい、ケミストリーステ出ーション。先で死ぬとベッドから復活ですか？そうですね、ベッドがリスポーン地点なんで、置くたんびに更新されて、前のが使えなくなる感じですね。アークみたいに、ベッド間のファストトラベルができればいいんですけどね、そういうのはないんで、ただの、復帰地点になります、ベッドは。寝たりもしませんし、マイクラみたいに。寒いんだ。雪のマークが出てる。探索できる場所がだんだん広範囲になって大変ですね。そうですね。それゆえの乗り物だと思うんですよね。うわ、ベッドの使用えぐい。そうでしょ。しかもなんかね、このベッドを置いたら、ちょうどこのマップとコンパスにベッドの場所が映るんですけど、バグなのか、毎回ね、置き直さないと復帰できない、まあ、絶対仕様じゃないと思うんですけど、になってまして、ほんとね、寒かったら服を着ればいいんですけどね、服がないんですよね。さすがに服を作ることは、まあ、できなくはないけど、どっかの民家のタンスを漁って、それなりの洋服をね、いただくしかないですね。さあ、そろそろ目的地に着いてほしいんだけど、もうちょいか。死ぬと拠点からですね。失うのはアイテムだけ。うん、そこは設定でいじり放題で、全く何も落とさないこともできるし、全部を落とすことも、落とす設定にもできるし、自分はね、ベルトとバックパックって2つあって、ベルトっていうのは要は下のアークでいうスロットですね。これだけ落とさないで、バックパックを落とす仕様にしてます。そっちの方がね、多少緊張感もあるし、全く全部落としてゼロから始めるのはすごいしんどいので、それなりにね、ベルトだけ残しとくっていうのもね、ありですよ。面白いですよ。乗り物を失うのは辛そう。うん、一回ね、失ったことあるんですよ。このマップというか、このゲームね、アークだったら端っこってなんか見えない壁があるじゃないですか。このゲームね、端に行くと、放射能の汚染地域っていうのがあって、そこにしばらく滞在してると、もう死んじゃうんですね。でバイクでそこに突っ込んじゃって一回、死んだはいいけど、もう二度と立ち入れないじゃないですか。行くたんびに死んじゃうんで。なので、それでバイクを何台か失ったことはありますね。こうね、トウモロコシ畑があるから、ここに住むと食べ物には困らないんですけどね。ほんとね、農園とかも、おーっとわら。農園とかもちょっと作りたいですね。これだけど大規模農場みたいな。一応武器があるんで、ウサギだ。お腹が空いたらこう動物を飼ったりもしないといけないし、なかなかやることが多いです。だんだんびっくりマークが大きくなってきた。目的地は近いですね。拠点を探すときワクワクしますね。ね、物件探しの
ハンティングじゃないけど。ああ、なんか雪が降ってるところにこう温泉作って住みたいなとか思ったりもしたことあって。寒っ。暖炉なんかね、置いちゃったりして。ちょっと待って、この極寒のマークはまずいぞ。長いするとお腹はすくし、投資する。早いとこ用事を済ませて帰ろう。ちょっと待って、なんか変な声しなかった今、熊の声しなかった？前ね、熊の巣にぶち当たったことがあって、ゾングマが住んでたところがあってね、死にかけたことがあるんですよ。熊がには注意しないと。熊もね、普通の熊だったらまあゾンビと敵対するんですけど、ゾンビ熊だと一緒になってね、襲ってくるんでね。熊かな。ね、あ、ここだ。ここの建物にいるゾンビを多分一掃すればクエストクリアだと思います。これね、オッケーオッケー。よし。寒いから早く帰ろう。あれちょっと矢が足りるかが問題。この人ね、すげえタフなんですよ。見た目通り。さあ、これでクエスト開始かな。これで三角。Stay within。ここにいろっていうのちょっと怖いんだけど、大丈夫かな。クリアエリア、つまりこのエリアをのゾンビを一掃しろってことだよね。やるか。これ家の中多分、多分ね、ゾンビだらけだと思うんですよ。ちょっと、その前に体温が、ちょっと家入るか、家。こっから。うわ、硬いな、これ。入りますね。中に入るのかな。はい。中に多分ゾンビがいるんで、お腹空いてる。ちょっと食事を。まあ、雨降ってるし。結構エリア広い。広いです、広いです。もりもり食べてちょっと、英気を養わないと。水も飲んどいて。よしよし、行くぞ。あ、赤見えます？赤い点が中に見えますね。これが多分目標ですね、ゾンビ。上のコンパスに赤い点が見えてるんで、あとはゾンビに開けてもらう。忙しい、わら。ちょっと待って、他のお客さんも来た。でも多分これが目標のゾンビだから、他のゾンビはやってもうまみはない気がします。もうこの手のゲームお約束の下がりながら攻撃っていうのは、おっと待って、いすぎ。ちょっと多いですね。まあでも前回よりマシです。前回犬がねいたんで、犬ゾンビが動きが速いから、それに比べたらだいぶマシかな。
やったか。よし、これであとびっくりマークのところにもう一回帰れば終了なんじゃない？どこだろう。家の中かな。家の中っぽい。ちょっと入るか。ちょっと待って、まだ中にいないとは限らんからね。これ何？ランタンか。あ、いる。やっぱいるじゃん。お、レベルアップした。やったね。これでフォージが作れるレベルになったはず。多いな、いるな。やばい、家の中はちょっと狭い。何の音？風の音じゃなくて、北風がピューピュー鳴ってる音はしますよ。大丈夫か。あ、鍋だ。空き瓶だけもらっていこう。缶はいらないな。ウォーターサーバーから冷蔵庫。あ、水が入ってた。これは助かる。ああ、何もない。なんかロッジかなんかですかね。あ、洋服だ。早速着よう。といっても結構厚着してるな。これと帽子はまあこれでいいか。これ捨てちゃおう。ついでにライフルセットしとこう。今こういうのいらない。松ぼっくりとか。家もゾンビに壊されるんですか？壊されますね。耐久値というのがあって、やっぱりね、コンクリートとか鉄製はなかなか壊されないけど、やっぱり何回も何回も叩かれてると壊されます。なので丈夫な家に立てこもらないと、あっという間にこんなの押し入られちゃいますね。木の家はダメですね。やっぱりコンクリが安心かな。爆風にも強いし。2階かな。声がする、声が。あ、いるいるいる。そして3匹ぐらいいる。ちょっと待って。マジかよ。あ、違う。何週間耐えられるんだろ。ね。やばい。ダメだ。ちょっと待って。おい、ちょっと待って。うわー。やばいやばいやばい。やばい。退避だ。そうそう、矢の本数が心もとない。やったか。まだ一人いるな。2階かな。どんどん強くなってくんですよね。そうです。いずれは負けちゃうしよう。どうなんでしょうね。でも、強いやつが時々混ざるようになるのが全部強いやつになったりとか、そういうこともあるのかもしれないですね。今んとこ、そんなにタチの悪いゾンビには、序盤は
出会わないですね。ここか。お、サラリーマンだ。キャンプファイヤー使えって書いてあるけど、ちょっと今それどころじゃない。ライフルあった。あれこれか。ちょっと待って、ライフル、ちょっとこれか。やったか。なんか嫌な声しない？もう大丈夫だよね。さあ、これでクリアしたんじゃない？ほら、黄色い点が出た。キャンプファイヤー？キャンプファイヤー、寒いから温まれっていう指示が。これでクリアでしょ。びっくりした。イノシシか。こっちから多分手を出さなかったら攻撃してこないはず。さあ。あれなんだろう。どこ行けばいいんだろう。家の中もしかしてまだ入ってない部屋があるのか？クリア、おめです。ありがとうございます。これ多分クリアかな。でも、何かをまだしないといけないっぽい。これさっきのとこだよね。2階かなじゃあ、やっぱり。それとも、この部屋？この地図だとちょっとわからないな。2階のドアがまだありました。ね、ありました？ちょっと気づかなかった。じゃあちょっと行ってみましょう。ちょっと待って、武器が心もとないな。弾はあと3発ある。これ何？水？水だ。やったね。意外と嬉しいんですよ。水とか食料。あと薬と。これかな？なんかここに確かに何かマークが。ここっぽいね。ここっぽいですね。確かスチール製の斧があったのに持ってこなかった。実はクエストを成功させるのこれ初めてというか、まだ一回も成功したことないんですよ。いのきちさんこんにちは。はい、めめちさんこんにちは。昨日ダクソイベント楽しかったです。何すんだっけ。そうだ。これを修理。どうでした？その後返品することにしました？なんかさ、すげえ声する。うわー嘘やろ、いつの間に。めめっちさんこんにちは。嘘、まだいるじゃん、ちょっと。やばい。もう矢がない、矢が。昨日はありがとうございました。いやいや、こちらこそ。なんかあんまりお役に立てなかったけど、楽しかったです。矢がなくなった。わら。マウスさんもこんにちは。ピンチ。いや、危なかったけど、ちょっと待って、これ、2階にまだいますよ、これ、ほら。ちょっと待って、矢を作ろう。武器がないです、武器が。やばい。現地調達。こういうゲームの一番いいところは、弾がなくなったら、その場で作れるというのが、強みですよね。これがクラフトゲームのいいところ。よし。これで
ちょっと矢を、もう気持ちは7大豆。ああ、7大豆楽しいですよ。ダクソリマスターですか？そうそう、昨日ね、めめっちさん主催なのかなの配信チャンネルで、ダクソのね、イベントをやってたんですよ。月1で、ね、早く解説書来ないかな？解説書だけ送ってくれる感じになっクラフトたんですね。楽しい。わら。ね、クラフト楽しい。やった？よし、これでクリアでしょ。ほら、トークトゥートレーダーって書いてあるから、これでトレーダーさんに報告すれば、経験値が入りますね。ちょっと、2階を、てか今21時じゃん。ちょっと今日ここに泊まるしかない。もう夜になっちゃいますね。もういないよね。よし、やっ解た。説書来ないと返品になります。そういう取り決めとか約束になったんですね。これは何？デストロイドだから壊れてます。これがね、なんだっけ、作業台、ワークベンチですね。このセブンデイズの世界の。まあね、大体マイクラをされてたら、お泊まりか。同じ、そうそう。すんなりね、できると思うんですよ。ちょっと、ここでね、これ、きっといいアイテムが入ってるはず。これ、外の箱を壊せば中のね、段ボールからアイテムが取れるんですよ。ハンマーだ。これめっちゃ強いんですよ。近接戦闘でも使える。作業台だ。わら。そう。これね、近接戦闘で最強の攻撃力なんですけど、振りが遅いっていう。違う、これじゃない。またアークやりたくなってくる。わら。やりたいですね。あれですよ。あれからね、最下層までの生き方をちょっとね、復習して、もういつでも道案内できるようにしてるんで大丈夫ですよ。すごい。これね、クロスボウのボルトですね。矢ですね。さあ、もうすぐあと6分で夜になる。あと家を壊すのにも多分使えますし、このハンマーすんごい強力なんですよ。夜になった。さすがです。わら。なのでね、一応、ほら、半年ぐらいやってなかったんで、もしね、道忘れてたら、ほら、あそこ放射能地帯で長いはできないんでね。最初に生まれた時が一番ワクワクします。わら。ね、これからどんな、冒険が待ってるんだろうと思うと、ワクワクしますね。あと、新しいマップというか、場所にね、行った時とか、多分ね、多分入ってこないと思うんですけど、本当言うとね、この一番下壊しとくといいんですよ。ゾンビが上がってこれないように。振りがすっごい遅い。ほら、すぐ壊れる。ゾンビの声すんじゃん。俺、武器ないよ、武器。不自由さがまた。そう。で、ウッドフレームをこうやって置いて、で、自分が渡ったら回収しとけば。ゾンビ来てるわ。やばいな。どうしよう。屋根に逃げるっていうのも手ですけど。バレてる？大丈夫？一番下を壊すの願い。そうですね。はしごでも、家の中にいてもバレるんですか？音とか光とかでバレますね。今ここで飛び出すでしょ。そうすると走っても追いつかれちゃうんで、もう息を潜めて、うわっ来てる、やばい、ちょっと待って、バレてないか。バレてない。補強しちゃう。
これでしばらく持つでしょ。怖っ。今ちょっと見えなかったかもしれないけど、目の前にね来てましたね。あとでこっから飛び降りて、あ、やべ、壊されてる、壊されてる。補強補強補強。やべ、ちょっとダッシュで逃げる方がいいかな。あ、バレてるわ、これバレてるでしょこれ。わら。やべやべ、壊してますね、壊してますねこれ。あ、やべ、いましたね。やべえ、2人いる2人いる。ちょっと逃げる逃げる、もうダメだ。あー、怖い怖い怖い。ああ、危ねえ、ダメだ。ちょっと武器がね、もう、階段壊したのにあ、パソコン版のゾンビはジャンプしてくるんで、2段ぐらい壊さないとダメかもしれない。確かプレ4版だと1個だけで大丈夫ですよ。1ブロック分で。まあ、もし心配だったら2ブロック壊しておけば、2段分壊しておけば、まあ、登ってこれない。どこへ逃げるか。うん、とりあえず家の方に向かって逃げますけど、道こんで、ばんは、今日は固定マップですかな。はい、丸、はい、チョッ丸。キパイセン、こんばんとてもは。危険では危険ですよ。ゾンビに出会ったら、パイセンこんにちは。そうです、今日固定マップです。固定マップもね、バージョンが変わって、内容も少し変わってるんでね、また新鮮な気持ちで遊べますね。だいたい舗装された道路を歩くと、ゾンビがね、いるんで、なるべくこう、真央さんお久しぶりです。丸、丸。朝まで何分朝が4時なので、今23時半、あと3時間ぐらい、いや、4時間、なんとか見つからないように帰れれば、チョキさんこんにちは。御の字ですね。なになになに、すっごい声がするんだけど。なんか、なにこれ。お久しぶりですね。あ、これ宝の地図だ。やった。時々拾えるんですよ、これ。後で家に帰ったら読んでみよう。まあ、これもクエストみたいなもんで、読むとマップのどこかに×印がついて、そこを3マス、3ブロック下に。ねめっちさん、こんにちは。丸、丸はじめましてです。あ、挨拶ありがとうございます。メイチさんはね、結構フロムのゲームをよくされてる方で、昨日もね、ダクソリマスターのイベントをね、されてたんですよ。配信で。チョキさんはじめまして。今、ちょうど0時ですね。ここなんだろパソコン版はグラフィックが超綺麗っすね。別ゲーみたい。うですね、バージョンがね、アルファ17になってから、さらにね、ちょっとフロム最高。綺麗になった気がします。フロムね、メメッチさんもね、いのっちさんありがとうございます。わら。いえいえ、5月になったらね、ゴールデンウィークに赤炉デビューされるらしいんで、そういえばね、直帰パイセンも、ね、赤炉やられるっておっしゃってましたよね。おお、フロム好きに悪い人はいない説丸、丸。そうです。あ、やべ、ちょっと待って、家のね、だいたい家の中いるから、ゾンビが。あぶねえ、怖え。夜走るから、もう出会ったらまず逃げきれないですね。なんで民家に来ちゃったんだろう。そうそう、パイセン、これね、あれなんですよ。おお、赤炉。めっちゃ楽しい。うん。このバージョンだとね、
自転車をクラフト可能になるんですよ。ちょっと自転車作ろう。さらにね、ジャイロコプターっていうのが作れて、これパソコン版だけなんですけど、空飛べるんですよ。赤狼ですか？そのうち購入かな。なので早くね、空からこう、脱出したいですね、このゾンビ地帯からね。なんか豚の声しなかった今。てか夜長い。ああ、びっくりした。あ、イノシシだ。イノシシですね。ダクソ頑張ってください。あとね、弾がね、一発しかない。チョキさんありがとう。そうですね、今ね、来ていただいてる方、皆さん配信してらっしゃるんでね、もしよかったらね、遊びに行ってみたらいいんじゃないでしょうか。あ、お腹すいた、お腹。ちょっと、自転車。マジっすか。自転車面白いですよ。自転車で逃げれない？やばいやばい、ちょっと待って。いやね、自転車作るフレームがまだ、フォージで鉄を溶かして作らないといけないんで、ちょっといますね、ゾンビね。ちょっとまだ見つかってないから、ちょっと、怖っ。見つかったら猛ダッシュで近寄ってくるんで。ここどこだ？なんか街に来ちゃったみたい。あ、街だ、これ。こっちに帰りたかったのに、全然反対の方向いてましたね。遠い。こっちか。こっちか。こっちだ。これ、明かりつけちゃうと、ゾンビにバレちゃうんでね、ちょっと真っ暗な。うわぁ、それは無理だ。ちょっとね、うわー、どうしよう。もう、息を潜めて待ってるか。プレ4版だとね、穴掘って、地面、じっとしてる方がいいかも。確かに。上をウッドフレームで塞いじゃえば、とりあえず一晩ぐらいはね、しのげるんですけど、このパソコンのこのバージョンになったらね、ゾンビ直下掘りしてくるようになったんで、真下に穴掘って、なだれ込んでくるんでね、その方法が使えなくなりましたね。もしくはね、ウッドフレームを、いる。高く積んで、上空にね、身を潜めるとかね。とりあえず視界に入らなければバレないんで。このゲームをソロでやってる猪吉さんは勇者っすね。いや、でもね、この孤独感がまた楽しいんですよ。まあね、楽しそう、わら。もちろんね、マルチでやるのもいろいろ役割分担できて楽しいですけど、孤独感たまらないですね。ゾンビの真下掘りわら怖い。パソコンのがきついんですね。そう、このバージョンから、難易度が激上がりして、今までみたいに、スケマティック、説明書を読んで、レシピ本を読んで、覚える方式じゃなくなって、レベルを上げて、スキルを、も孤独派、わら。はい、スキルを上げて、覚えるっていう方式に変わったので、このシステムが。なので、レベルを上げるためにはゾンビを狩らなきゃいけないっていう、このジレンマ。本当はね、明かりつけて歩きたいんですけど、流行りの一人キャンプ的な感じですかね。そうですね、楽しいですよね。一人キャンプ。これあれかな、どうせ2回。マオさんプレステ4のやってみるのもありですぞ。うん。なんかね、グラフィックがいまいちとかもしれないですけど、でもね、だいぶプレステ4もね、画質良くなりましたよ、初期に比べて。
あれここ何屋さんだ？そよそよ。はい、ゆうさん、そよそよ、こんばんは。パソコンもありですな。グラフィック綺麗ですよね。そう、なんか、まあ、アークとは言い過ぎだけど、夕日とかね、朝日とかがもうたまらなくリアリティがあって、没入感ありますね。ちょっとね、ほんと真っ暗な、私はキンキンプレステ4で初見配信します。はい、楽しみですね。このね、もう本当にね、初めてやる時のこの緊張感たまらないですよ。あと、初めて7日目を迎える、まさにセブンデイズですからね。ゆうさんこんにちは。時の緊張感たまらないですよ。そして、ゾン、皆さんご苦寿願いますす。はい、ぜひね、配信は遊びに行かせてもらうんで、なんだっけな。すごい構えてたけど、なるみさんこんばんはまる。ゾンビの襲撃がマオたっスさんこんたの、ばんは。ゆうさんこんばんは。はい、ご挨拶ありがとうございます。ねねさんこんばんは。ゆうさんね、赤炉ね、3周してトロコンしたそうですよ。おめでとうございます。チョキチョキさんこんばんは。大丈夫かな。なんかね、ちょっと、全然真っ暗な画面で、何やってんだかわかんない感じで申し訳ないんですけどね。これ、わろた、わら、明かりつけちゃうと、すご、わら。ゾンビが殺到してくる。ああいるでしょいるでしょ絶対わかった。あ、どこだ見えない見えない。ありがとうございます。ゆうさん赤狼トロコンおめでとう。個人的にダクソ超えました。危ねえ。危ねえ。ちょっと待って。ちょっとじっとしとさくわ。すが、おお。怖え。ちょっと、とりあえずなんか見つかってないみたい。ねえ、でも結構短期間で3周しちゃいましたよね。やっぱり1周しちゃうと、あとは、みんな関狼やってるのね。相手も見えないのかな。いや、今なんかたまたま見えてなかったのかね、ちょっと反応がなかったですね。しゃがんとこ。ほら、前のプレ4版はしゃがむと目のマークが出て、それが開いてるか閉じてるかで見つかってるかどうか分かったじゃないですか。このバージョンから左にね、目のマークがいって、この数値によっとりあえずて、平成のうちにトロコンできてよかった。わら。そうですね。自分も目指しますよ。平成のうちのトロコン。この数字が、覚えちゃえば早くできそうですしね。そんなにボリューム的にはね、ブラボぐらいでしたもんね。えっ、と、赤狼もカンスト7周かな？ 1 周目が一番きつかった。あ、そうなんだ。やっぱり育ちきっちゃった方が楽ですよね、多分ね。びっくりした。木が揺れてるのがすげえ、あれに見えた。でもこっちには最強のスレッジハンマーが。カンストは9周 ?Y もそろそろ1え、周。9周そんなにあるんだ。そうですね、マンオスさん多分次やられる時には終わりそうですね。マオさんも早いっすね。ラスボスやっぱ楽しかったケンちゃんですね。が最後だと思うとボス少ない印象でした。うーん。やっぱね、ゲンちゃんだけあって、最後も最後で楽しいですよね。あ、朝になった。よっしゃ、もう、これで、走って帰れる。9周はロタ。ね、8周かと思ってたら、9周でしたね。あとほら、ユウさんに検証頼んだんですよ。エマタソに酒を
貢ぎ続けると、そのゴニョゴニョっていう、ちょっとこれネタバレになるんで言えないですけど、もっとボス実装してほしい。わら。ね、これは DLC 来るでっていうフラグじゃないですかね。これ今までの流れからだと、逆に来ない方が不自然じゃないでしょうか。パイセンなら余裕ですよ。ね、うん、ほんと、ザクソ2とか見てたら、やっぱりセンスいいなって思うのがね、初見でもガンガンボス撃破してましたからね。やっぱりチャンバラは楽しいですもんね。トルク来ますね。ね、間違いないでしょう。これ安心して半年ぐらい待ちますよ。あ、夜明けだ。え、何ここ焼け野原じゃん。こんなとこトルクぜひ欲しい。もうライトいらんか。こっちで合ってんのかな。あ、嘘だ。全然関係ない方行ってる。久しぶりにドハマりしたアクションゲームでしたね。ねえ。RTA やってる人多いな。初期レベ縛りする人あんまりいない。わら。だって、ヒットポイントがもうほぼ敵、ワンパンとかツーパンでね、やられちゃうんで、被弾できないじゃないですか。だから、もう本当当たらなければどうということはないじゃないけど、絶対に攻撃当たっちゃダメな攻略になると思いますね。初期縛りだと。あ、やべ、萌えゾンビがいる。さあ、とりあえずトレーダーさんにね、報告だけしたい。そしたらチャリンコを作るんだ。そしてフォージを、もうね、不意語も作ってあるんですよ。てっきりね、あの材料が揃ってれば作れると思いきや、レベル10にならないと。まだゾンビ走ります？いや、この時間になると走らないです。改正あるからそこら辺はまた違うね。あ、そうか。確かに。一回死ねるっていうのは結構大きいですよね。なんだろう、ゾンビアタックできますからね。朝焼けか。朝焼け。あ、そうですね。結構綺麗ですよね。こんな森のところに、こう、木造のロッジかなんか作ってみたいですね。ちょっとおしゃれハウスを。これね、直線距離だとそんな大したことないんだけど、山があるとちょっと迂回していかないといけないから。午前中の光、目玉焼きとコーヒータイムにしたい。わら。ね、ほんと、実際にゲームやってる方がね、これ没入感あるんで。え、何ここ。あ、ここトレーダーハウスかな。え、全然違う。けど、トレーダーハウスっデモンズぽい。の1切りと同じだよね。そうですね。要は石別でしょ。
こにもトレーダーハウスがあるのかな。一人キャンプ、わら。あ、別のトレーダーハウス発見しました。でもこのトレーダーさんに報告しても意味ないんだよな。あ、そっか、営業時間外だと追い出されちゃうんですよね。あ、今、営業時間になりました。どこに飛ばされた俺。これか。これトレーダーハウスね。ちょっと、おここの人と物々交換というか、まあ、コインで買い物するんですけど、商人がね、いるんで、ほら、オープンってなってるから、もう入れます。惜別は復活するだけで、デモンズの1キリは復活してハプ半分回復する。あ、その違いがあるんだ。そっかそっか。あ、いた。Everything's for sale, even to an idiot like you. あ、この人も、あれだ改ね。正は優しさ設計ですね。そうですね。あれがないとちょっとクリアできなかったっていう人もいるんじゃないですかね。シンクとか売ってる。ちょっとこれ。他のクエスト受注かな？そうです。したいけど、もし、なんていうのかな。新しいのを受けてこのクエストがなしになったらちょっと嫌なので、まだね、それ試してないん玄ですけど。関開けっぱなしだと出禁になるかな？わあ、ら。多分ね、大丈夫だと思います。この建物はゾンビがいくら叩いても壊れない仕様になってるので、ここにいればね、安全は安全ですね。ミリタリーグローブ。これ、でもめちゃくちゃ値段高いですね。今、ちなみにお金持ってないんですけど、なんとかブレード。マチェットが作れる。食べ物もね、売ってるんでね。だから、こういう缶詰とか、売れるかな。宝の地図、売れない。薬は薬売れますね。一つ売っちゃおう。ほら、そうするとこのトークンになるんで。じゃあ7日目はここでええやん。ちょっいやと抜けますね。すぐ戻ります。はい。いってらっしゃい。そう思うでしょ。あのね、そうは問屋が下ろさないんですよ。これ、夜、営業時間外になると、この中に入れなくなっちゃうんで、もしくは中にいたとしても、不思議な力で外にワープさせられちゃうんで、そんなズルはできないんです。自分の身は自分で守らないといけないです。これ売ろう。これでようやく34円。35。あんまり高値で売れないな。意外と空き瓶がね、高値で売れたりするんですけどね。これ売ろう。これで65セントになったから、何か、こう、マイニングヘルメットが欲しいんですよね。あ、ライト付きのヘルメット。オイル買いたいけどお金が足りない。そっか、もうちょっとね。Thanks, buddy. でもね、この施設にあるものはパクっても怒られない。釘とか。コンクリートミキサーがありますね。セメントが入ってる。で、ワークベンチも何もない。フォージがある。これがこの世界の炉ですよ。でも、エンプティ、デストロイドって書いてあるから壊れてますね。使えません。ダクトテープ。ゲロゾンいない？
ゴミ袋も、なんだろうこれ。あ、やばい、ちょっと待って、ちょっと待って。雑誌だ、雑誌。よし。じゃあ、帰ろう。どうやらね、トレーダーハウスは、何軒かあるみたいですね。よし、一回帰って、あ、ちょっと待って、トレーダーハウスの場所だけ、マーキングしとこう。確か、これで、これでマーキングできてる？ちょっとこの仕様がいまいちわかんないんだよな。違う。これだとね、他に旗立てちゃうと、ダメか。さあ、あとね、どれぐらいかかるかな？ここがゴールですね。まだ朝の8時だから、お昼までには帰りたいな。そう、どんだけ報酬もらえるのかわからないけど、なんかすげえ今ジャンプしてなかった？あの燃えてるゾンビが。さあ、まだ弓矢の方がたくさんあるか。こっから何か街に通じてるあれなのかもしれない。この道に入ったわけか。ってことはここ初めて来るとこだね。いのちちさんただいま。あ、はい、お帰りなさい。今ね、ようやく拠点じゃなくて、トレーダーハウス明るくなっの、てる。そう、近くまで来ましたね。帰ったら、ちょっとフォージを作って、鉄をね、溶かして、チャリンコのハンドルとフレームを作りたいな。でもね、確かタイヤ作るのが大変だった気がする。あ、違うわ。確かチャリンコ手作りでできるんだ。ワークベンチとかいらないかったはず。ただね、めめちさん、残念なことに、プレステ4版にチャリンコはないんですよ。ただミニバイクがあるんで、そっちの方がね、ガソリンで走るんで、スピードも出ますし、いいんじゃないかな。チャリンコ早く乗りたいな。あ、ショートアイアンパイプ。このゲームにクリア条件とかあるの？実はこのゲームまだ未完成でして、そのクリア条件っていうのはないです。とりあえず生き延びる。何日生き延びたぜっていう。はい。でもそれを補ってあまりあるぐらいのミニバイクが実装されてるんで大丈夫ですよ。バイクだったらほら、ライトもあるから、夜通し走り続けることも可能ですし、ガソリンとバッテリーが持つ限りね。まあ、ガソリンがなくなったら
積むんですけど、夜中だとね。こういうクーラーボックスとかにもね、時々アイテムひたすら生き延びるのね。そうそうそう。で、だんだんいろんな遊び方ができるようになってくるんですよ。いかにゾンビを罠にはめてやる、こう、施設を作ってやろうかとか、バイクでレースをしようとか、まあ遊び方は自由っていうのはアークと同じですけど、でも多分このゲームって、完成した暁には、この不毛の土地から脱出できるような仕様になりそうな感じしますね。エンディングというか。その前振りじゃないですけど、素材探しがアークより大変そう。そうですね、でもほら、自分で作るだけじゃなくて、こう、建物を漁って、素材が、なんていうのかな、できているものを集めるっていうのができるんで、そういう点では、楽っちゃ楽ですね。いきなり完成品が拾えたりするんですよ。チェーンソーとか。そろそろアークもやりたいし。あ、メメッツさんはあれですっけ、アイランドでやられてるんですよね、公式の。でもね、いろいろクラフト系手を出してみたけど、このセブンデイズとアークの2強って感じですね。この2つが飛び抜けて面白かったですね。いろいろやった中で。へえ、アークより楽なのか。あ、楽な一面もあるし、大変な一面もあるし、まあ、一長一短というか、銃とかなんかはパーツなんかを拾って、家とか漁るとね、パーツが出てくるんですよ。それで、いや、私の子供がやり込んでますね。お子さんこういうの好きなんだ。そういえばね、セブンデイズも、ね、お子さんの分も買われてましたもんね。ちょっとこれ、レーティング的に大丈夫なのかなって気がするけど、確か18歳未満かなはダメなのかな、このゲーム。さあ、なかなかね、やっぱね、徒歩で遠出するもんじゃないですそうでね。す。ね、でも、まあ、英語の勉強になるっていう、ちょっと建前的なあれは、ちょっと待って、あるんじゃないかな。マル秘で、であります。わら。マル秘でね。はい。じゃあね、まずお母さんの方がね、先に覚えてね、教えてあげたらいいんじゃないですか。ちょっと待って、これトレーダーハウス、行き過ぎた。なんか犬いない？狼がいる。このゲーム何気にね、動物の方が厄介なんですよ。走ってくるから。一応バレてないですね。やっとくか。大丈夫でしょ、多分。狙いがつけづらい、狙いがつけづらい。ゾンビと敵対してる。お、すごい。強いぞ。強いぞ、ワンちゃん。よし、ちょっと、ここは潰し合ってもらおう。お腹空いてる。ちょっと待って。お腹空いてます。食べ物がない。この腐ったサンドイッチはやだ。
せっかくだからトレーダーハウスで何か食べ物を買いましょう。確かね、自動販売機があったから、そこで缶詰が買えるはず。ちょっと待って、荷物がね、重たいですね。あ、トレーダーハウス、着きました。よし、じゃあこれで報告してクエストの報酬をもらいましょ Let us visit for a while. Here is your reward. I owe you one. う。コンプリート。あ、これが報酬の品かな。違う？これで報告したことになってんの？これでね、何か目新しい、あ、クロスボウ欲しいけど600もトークン持ってな雰囲い。気あるな。そうそう、景色がウォーキング、デッド。そう、ウォーキングデッドを体験できるゲームとしてもね、おすすめですよね。雑誌。あんまり掘り出し物がないですね。洋服とかも。なんかもう起きたらすぐゲームしたくなる。わら。そうか。もうでもマラソンする必要ないでしょ、赤炉の方は。ゾンビがちょっと待って、今60、この缶詰1個だけ買える。買います。この建物の中にいればね、安全なんでね、ゆっくり買い物ができます。飛行機が来た。トークトゥートレーダーでしょ。コンプリート、コンプリーテッドって出てるから、リターントゥートレーダー。これで、Here is your reward. I owe you one. これ何？ハンマーのちょっとこれ新しい要素なんで、経験値が5000入ったってことか。オッケーオッケー。これでコンプリート。やりました。報酬と経験値もらいましたね。これで、嘘だ。なんで建物の中にゾンビが。ちょっと待て。話が違うよ。このトレーダーハウス、安全だっていう話じゃなかったのか。この人もごもごしてて何言ってるかわからん。わら。トレーダーさん、おめでとうございます。ありがとうございます。これ多分営業時間が朝の6時から夜の10時までだと思うんで、ちょうどね、ゾンビが走る時間になると閉めちゃうんですよ、営業時間が。なので、この中に立てこもることは不可能ですね。ちょっと待って、安全なところでちょっと、これね、インベントリー開いてる間も時間は流れているので、安全なところで開かないと。また犬の声がする。鳴き声が。ブラック、わら。ブラック？あれさっき、動詞、いって営業時間あるのね、わら。あります。危ねえ、いってー。しかし、このハンティングナイフさえあれば、この肉と皮と脂と骨が取れる。痛かった。ちょっとだいぶライフ減っちゃいましたね。薬、確か持ってるから、この薬を
よし、これでヒットポイント回復です。一応このナイフでもゾンビと戦えるんですけど、こうやって。まあ、あんまりね、リーチが短いんで、自分はついつい。重量あるんでしたっけ？そう、パソコン版は重量ありますけど、プレ4版はないです。だからこのインベントリーの空きがある限り持てますね。で特に走りが遅くなったりとかはしません。プレ4版は。重たいからすぐね、スタミナ切れて息が上がっちゃうんですよ。であと、お腹空いてる。さっき缶詰買ったから、今食べちゃおう。でね、本当初期の頃は、実はね、自分このゲーム、プレ4版が初めて買ったんですけど、本当右も左も分からず、英語も分からずね、川の水ダイレクトに飲んだらね、本当に赤痢にかかっちゃいまして、それで永遠に苦しみ続けて、7日目を迎えるっていうなんだこのクソゲーと思ってましたけどね、最初、あと分からないでゾンビに素手で殴りかかって、かかりに行ったりしてね、で帰り討ちにあって死んでましたね。だから水をね、まずキャンプファイヤーで蒸留して飲めるようにね、するっていうのを覚えるまでに4日ぐらいかかりましたね。でもう肉もね、焼かないでそのままダイレクトに食べてましたしね。あ、ウサギだ。感染とかしないのね。感染しますよ。ゾンビに殴られると稀にですけど確率で感染するんで、その時は薬で治せますね。青と白のゾンビは触れてはいけない。わら。まあ、大抵は大丈夫なんですけど、バイオハザードのマークがつくと、感染したっていう、あれですね、印というか警告で、薬を飲まないと何日か後に死にますかね。だから、なぜか蜂蜜でも感染を治せるっていう、切り株とか探すとね、蜂蜜が時々入ってるんで。で、あとデイズの前にアークしてたんですよね。いや、薬で治るのか。治ります。なので、薬局とかね、病院を押さえとくといいですね。セブンデイズの方が確か古いんですよ、ゲームとしては。で、セブンデイズ最初にやって、それからアークでした。というか、自分が配信始めたのも、そもそもセブンデイズが一番最初なんで、かなりこれ2年ぐらい、2、3年前のゲームなんじゃないですかね。いまだに完成してない。そう。で、プレステ4版には巨大ハチがいて、そいつを倒すと蜂蜜が手に入るんですけど、パソコン版では削除されちゃったんですよ、その蜂が。はい。で、ようやくこれで、ちょっとね、このミニタリーベスト、それでこれね。生肉ダメ絶対、わら。そう。お腹は壊すんですよ。で、確率で赤痢になったりするんで、川の水ダイレクトに飲む。これね、宝の地図なんですよ。だから、このリードっていうのを読むと、で、これで、受けますよって、私飛行機墜落から始まるあのゲームの続きみたい。飛行機の方も面白いですよね。フォレストだったかな。あれも敵が強くなりすぎちゃって、もうどうにもならないんで、今ね、仲間を募集中ですね。マルチでちょっとやりたいなって気もあって。何するんだっけ。そうそうそう。で、今ね、これ、宝の地図を読んだので、あった。違う。どこかにバッテンがついてるはずなんだけど、だいぶマップ開放されたでしょ。あった。これ。まだ行ってないところに。フォレストも気になってた。フォレスト、
飛行機が墜落して、無人島というか、食人族のいる、パソコン版ですか、フォレスト。プレ4版もありますけど、日本のあれでは買えないです。海外のアメリカのプレステ、なんとかストア、プレイステーションストアでないと買えないですけど、2000円とぐらいというお値打ち価格でしたね。めんどくさいんですよ、あっちのアカウント作って、しかも、クレジットカードが使えないから、日本の PS カードも使えないんですよ。なので、あっちのドルの、20ドルのプレステカードを Amazon で、なんか1.5倍ぐらいの値段で買って、それで買いました。これね、で、宝のマークが出てるでしょ。ここにね、宝が埋まってるってアンこと。トニオさんはパソコン版？両方持ってます。なんかこの手のゲームね、アークもセブンデイズもね、パソコンもプレフォー版も両方持ってますよ。フォレストももちろん。そしてピックスアークもね、8月に出るプレステ4版買います。これね、宝掘るとトークンとか金とかダイヤとか、メンディ、メンディー、そうそう、メンディーンですよ。パッケージ版がね、出ればいいんですけど。いのちちさんの配信で満足しますから大丈夫。わら。そうですか。両方、わらわら。なんかいい客でしょ。アークなんてだって海外版と日本版とプレ4版ね、買ってますし、パソコン版も買ってるから、ちょっと、ちょっといいお客でしょ。そうそうそう。何すんだっけ。すげえ、600トークンも手に入ってる。ってことはだよ、クロスボウが買える。けど、マイニングヘルメットが欲しいんだよな。間違えた。ついボタン間違えちゃうんだよね。早くフォレスト配信願いますあ、す。はい。わかりました。もう、なんか怖くてちょっと今二の足踏んでるんですよね。また自分もアークはパソコン版も買いました。わら。そうおっしゃってましたよね。エピソード的にちょっと笑っちゃいけないんだけど、スペックが足りてなかったっていう、足りてなくてできなかったっていう、こう、ちょっとしょぼんなことが。荷物整理がちょっとめんどくさいですね。で、何するんだっけ。悲しみ、わらわら。そう。本当パソコン版できたら多分、プレ4版よりもぐらいいいんでしょうね。毛の一本一本までね、見れたりして。あれそうそう、フォージ作りたかった。そっか、フォージを作るには、ちょっと待ってね。もうやることがね、いっぱいありすぎて、これメモしとかないと忘れちゃいますね。チャリンコどこで作るんだっけな。マオスさんアーク配信するの？されてますよ。ゲームを動かすために何万もかけてパソコンをアップデしなきゃいけないなんて。確かに。それはね、自分もこれ全然ゲーミングパソコンじゃないんで、最高の画質ではできないんですけどね。あった、これ。バイクの自転車の部品。ワークベンチがなくても作れます。これ部品あるから作れん。アークは500時間くらい配信してました。そうそう、結構神回とかあってね、初めてボスに挑む回とかね、アーク回線重すぎてブロキャできない悲しみ。そうなんですね。これね、チェーンソー手に入れたんですよ。完成品。だけどガソリンがないから動かないっていうね。で何するんだっけ。メメッチさんパソコン版ですか？回線重いのか。メメッチさんはね、プレ4版ですね。でも主にお子さんがされてるみたいで。マオスさん登録しました。配信よろしくお願いします。何するんだっけ。
フォージ作るんだよね。フォージを作るには、あれちょっと待って。ありがとうございます。私も今度遊びに行きますね。メメンチさんはあれですよね。ダクソがメインかな、今。あと、デッドバイデイライト。お子さん、私のはプレステ4班です。あ、これか。えっと、ポリマーと、この、ボトルオブアシッドと、つまり、フォージドアイアン、鉄がないと作れないから、まずは炉を作らないといけない。ってことは、あれ、フォージってどこでしたっけ？自分も子供の頃に父とパソコンゲーやってました。懐かしい、ね、パソコンゲームほんと楽しいですよね。こんなの売れねえだろっていうのもあったりするけど、結構奥が。30年ほど前の話なんですが、今はドブド、メインでこれからは7大豆になりますよ。ああ、そうですね。セブンデイズって何が飽きないかっていうと、一回ある程度何日も生き残って、ああ、もう満足するじゃないですか。で、またランダムマップで何回始めても、こう、展開が毎回違うんで、その新鮮な感じで楽しめるのがね、いいですよね。もうほんとこれ奥深いですから。あ、フォージ覚えてないのか。スキルで振らないと、ダメだ。これ。ほら、覚えてなかった。えポイント足りない？何が足りないんだろう。あ、やっぱりポイントが足りない。今ね、0ポイントだから、ポイント稼がないといけない。うわー、しかも今5時か。くそー。今から宝の地図掘ってきたら、これ、また経験値入ると。毎週強くなってくのもえぐい。そう、でもね、なんかね、全く死なないで迎える7日目と、死にまくって初めて迎える7日目では、難易度というか、襲ってくるゾンビの数も全然違うし、この間見ました？初めての報道、ゾンビ1匹しか来なかったっていう、そういう悲しいこともあるんで、でもね、これ多分マルチでやった方が死ににくいですね。もうソロだとガンガン死ぬんで、よし、ちょっとお肉食べたい。このボイルドミート、ちょっと、ボイルの方が喉乾かなくていいんですよ。これ覚えてないのか。あ、この薬が感染したときに、優しい設計。うん、そう。この薬が感染したときに飲むと抗生物質ですね。この腐ったピザみたいなのと、ニトロパウダーと水があれば作れますね。人間関係の方が難易度高い、まあ、そうですね。だからこう、ね、気を使える人同士だったらそんなにね、揉めないと思うんですけどね、俺がっていう人と一緒にやっちゃうと、ちょっとね、って感じですかね。まあ、要はね、大人同士で遊んでればそうそう。ちょっと家事こなしてきます。はい。いつまで配信予定？いや、もう、半で終わるんで、多分、お疲れ様になっちゃうかな。めみつさん、これから、あれですよね。お食事の準備がされるのかな？いやー、でも、本当こっからちょっとね、楽しいことが、フォージを作って、チャリンコを作りたかったんですけど、それ来週のお預けかな。ちょっと時間もね、夜と。優しさの押し売りマンと仮面ディね。まあそうですね。その、優しさというか、親切のつもりでやったけど、ちょっと実は大きなお世話的なこともあったりしますからね。なら最後まで見ます。いやー、そんな申し訳ない。いや、いいですよ。お子さん、お腹すかもそろそろ投票行かないと締め切り時間だな。そうですね。お腹すかして待ってますよ。よし、じゃあちょっと時間あるから、最後に、支援物資だけ取ってくる。これ
こっからジャンプしたら、水中にドボンできるかな。できた。確かね、対岸に支援物資が。30分まで見ます。わら。ありがとうございます。なんか申し訳ない。雨降ってきた。あとね、これ面白いことにね、水中ハウスとか作れるんですよ。水抜きして、建物で囲うとね、真空というか空気の入った空間ができるので、水中ハウスなんて面白いですよね。まあ、ゾンビも水底歩いてくるけど。ゾンビ来れます？まさにマイクラ。わら。そう、ゾンビ泳げないけど、ドムクゴ買っちゃった。デビルメイクライ。そっか、もう、ユウさんやるゲームなくなっちゃいましたもんね。赤炉クリアしちゃったから。水底は歩いてきます、ゾンビは。なので、なんか水中は安全。安全じゃないです。対策しないと壊されます。そういう対策を考えるのも、まあ、建築の醍醐味というか楽しいところですね。ここだ。ここに、支援物資が来てるから、これだけ拾って、ちょっと待って。ここってさ、出れなくない？大丈夫だった。デビルメイクライも面白そう。歩くのかシグマ、ロッル？そう、歩くんですよ。なので、あんなところに、ボートハウスじゃないけど、なんか浮いてる家がありますね。珍しい。ちょっとどうなってるか見てみたい。すごい支柱で支えてるんだ。ああいう家も面白そうですけど、あの柱ゾンビに壊されたら敵狼まだやるよ。倒壊しちゃいますからね。まだやる。そっか、やり込み要素もね、ありそうだから。こっち。こういう家も作りたいですよね。浮島なんか作っちゃったりして。面白いですよね。何あの家。ここだったらゾンビ対策にいいんじゃないかと思いきやね、水底来るんで、この柱ガンガン叩かれて壊されると思いますよ。ここに住んだら。でも当面は、7日の襲撃の日までは、しのげそう。そういやカンボジアは雨季に備えてこういう家が多かったです。カンボジア行かれたことあるんですか？ね、こういう家も面白いですよね。多分ね、建築の自由度は、アークよりもこっちの方が上ですね。雨季と寒季で引っ越して仕事も変えるらしいです。へえ、そっか、もう同じところにこう、ね、住み続けられないですもんね。もうちょっと早く泳ぎたいんだけど、これスキルで覚えるのかな？よし、着いた。ボート、これボートじゃない？面白そう。ちょっと気になるけど、夜になっちゃうから、支援物資だけ。こっちあった。これ。今回は食料だけですね。弓矢と矢と。建築楽しそう。建築自由度ネロー。豆腐ハウスな私です。そう、ね、こういう家も
再現できますよ。この世界にある建物は大抵再現できるし、まあ、もちろん自由な発想でね、もう作れるけど、なんていうのかな、京都とかあるから、マイクラみたいに無茶な建築はできないです。空に浮いてるようなのとかはできないので、一応、物理の法則にね、縛られてるんで、あんまり重たい建材で作っちゃうと、倒壊します。自分、ハンバーガー売ってそう。ちょっと中、探索したいけど、ちょっともう夜になっちゃうんで、あと2時間でちょっと帰らないといけない。だから、マルチでやって街みたいなの作っても面白いと思いますよ。だから、メメッチさんのリスナーさんは、ほら、マイクラされる方も結構いらっしゃるじゃないですか。多分ね、その人たちだったらね、面白がってくれるんじゃないかなと思いますけど。建築美と機能美を極めたくなる。ね、そうそう。あと、しかも防衛も考えなきゃいけない。まあ、防衛拠点は別に作って、見た目重視の家を作るっていうのも面白いと思いますよ。このね、山全部切り崩して平らにして整地してとか、いろいろね、アイディアがあれば。じゃあね、次回は宝掘りに行きましょうね。で、お金を貯めて、クロスボウの、じゃあ、クロスボウを買って、あと、フォージを作らないといけないから、炉の材料を集めて、鉄作って初めてチャリンコが作れるという、この手間のかかりよう。いや、楽しいな。楽しくなってきましたね。せるのか。そう、シャベルで穴も掘れるんで、もうこれ真っ平らにできますよ。このペンペン草も生えないような。お堀を作っても良さそう。そうそうそう。お堀の下にね、スパイクを置いてね、ゾンビが落ちたらそこでお亡くなりになるような罠とかね、作ったり、もう楽しいんですよ。あ、ここに置いといてベッドがなくなってる。まあいいや、また作ればいいや。さあ、じゃあね、今、ちょうどあと1時間で夜ですね。ちょっとまだ早いか。どうしようかな。でも穴掘りに行ったらまた昼夜を徹してしまいそうだから買うのやめる。そうですね。そっか。次回はね、この宝掘りに、朝になったら行く感じですかね。今、現在地ここなんですけど。さあ、じゃあちょっとね、早いけど、今何時間ちょうど1時間50分。夕日どこ夕日。じゃあ夕日をバックに、ご視聴ありがとうございました。ワンオフさん、メメッチさん、ユウさんまだいらっしゃるかな。ご視聴ありがとうございました。それでは、また来週。お疲れ様でした。お宝ゲット？そう、来週お宝ゲットしに行きます。来週はちょっともう少し進展があるんじゃないかな。それではでは。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。ではでは。